よし、やりますか。前回までで、この現王世界ってとこ来たんだよな。そんで、皇帝が来てんだよな。皇帝が王世界に来てるから、やっつけるチャンスだっていうことで乗り込むところだったよね。あれ、こっちじゃないんかーい。どっちやんかーい。こっちでもないんだよね。一旦戻るんかーい。もう一旦戻るっぽいな。ここひどいよな、この町な。え？薬中か、これ。何してんのさ、あんた。誰だ、お前。何してんのさ、あんたって言ったやつは誰なんじゃい。我々も強くなったよな。でさ、三章のさ、初めさ、いきなりすぎて意味わかんなくなかった。なんでいきなりさ、アメリカの話になってるのって。そうそう、思い出した。あれ、唐突すぎたよね。あの子の仲間になんだっけ？ダイアナだっけ？ダイアナも仲間になんのかな、あれ。あれ、唐突すぎたよね。おい。なめくしすぎたか。うん。ハイオーラ、それはありがたい。来た来た。あれなんか噂をしたら、噂をしたら来てたぞ。酔っ払い女。噂をすればなんてやら。この子目見えないんだったね。そうだったね。マーク6のオーバードじゃないか。酔っ払い女。そうだよ。メソポタミアなんとか。そうだもんね。世界のおまわりさんだもんね。FBI だもんね。あ、吐きそう。吐き酒してますね、これ。吐き癖が悪いですよ、これ。くそったりファッキン親父を逃がしたから、ファンタジー世界までドラッグが。え？うわぁ、ドラッグ広めてんよ。あ、それが廃人化現象だったんだ。なるほど。なるほど。なるほどね。廃人化現象はダイアナが逃したオーバードのせいということか。あのおっさんのせいか。観察してみるか。へえ、現実世界の麻薬がファンタジーの世界に入り込んでくるとは。輪郭を見ている。全身が痙攣し、異常な反感。覚醒剤かな。タイマーかな。強烈な快楽を与えた後、依存症がずっと続く。呪いのように染み付いて、みんなあいつに壊されちゃう。タイマーや消しなんてないのに。あー、オリジナルの役を作ってしまったと。なるほどね。じゃあ我々も作るか、それを。それに、そのタイマーを皇帝に試すよ。あ、なんか雑草が落ちてたよな。雑草があった気がする。あれか。これこれ。これと、左下の方に1個あった気がする。これ、いきなりず左下に。あれ、こっちじゃなかったっけ。あ、これだ、これのことを言ってたんだ。お？は？この人、草と話してるよ。危ないやつだな、こいつ。草と会話できんの？それは草だな。あ？そうするならば、あとは上の方にあるか。こっち宝箱しかなかったはず。
危ないやつだな。おーれ、花を咲かせた種はこいつしかいない。お前の100倍価値のある草だぞ。それは大変だ。草様。それで植物の魔族なんだな。怪人のところに戻るぞ。んで、これを調合して、どうするつもりなんだね。はい。はい。はーい。あ、言ってんだよな。こんなもんでいいの？はいはい。こう。お？薬液を脳に打ち込んだ。何したんですか。お、ドランクとやるの効果を相殺した。え、どの植物がどう使われたか察しがついたからな。後遺症が少し残るかも。へえ。アンチも焼くか。私がどんな魔族だったか忘れかな。覚えてます。違いますね。その通りですね。植物は魔族なんですよね。うん。酒癖悪すぎんだこの人な。この人も問題児だろう。こいつ常識人に見えて問題児だろこれ。私たちのエリアなんで、そりゃそうだよね。麻薬からね、そんなね、麻薬を治す薬なんて作れる人いないだろうからね、現実世界で。安心された人々を治療してほしい。はあ、はあ。とりあえずこれにすがりたいんだろうな。うん。ちょっと不安定だな。我々についてくるということはリスクもあるということですぞ。やぶろと殺すために一度死んだ覚悟の懐に切れる。テレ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 。魔族デスポレックを生かすことが私の最大の目的になった。なるほどね。もしやべえやつですよ。アメリカ人が仲間になったぞ。異世界人が仲間になったぞ。オーパートが仲間になったぞ。あ、足長おじさん。え？そうだよ。そうだよ。ここで全て終わらせてやりますよ。我々は希望じゃ。負けた頭で何を考えちん勘違いしたか知らんか。私はまだことは人類のことだと知ったことでは。そうですね、皇帝陛下に世界を変えるよう呼びかけます。まあ無理だと思うけど、眩しすぎて少々目がくらむ。まさか占領権に襲来し、魔王を筆頭に人類を滅ぼそうとするはずだ。なぜ君たちはそうしない。魔王はどこだ。死にました。そうなんだね。魔族もね、あとはね、この世界で生きたいだけなんですよ。だから人類と共存したいだけなんですよね。と、デスポリックは考えておる。あれ？これはさっきの鍵がかかった部屋では。おう。
一気にシーズンを。皇帝と知り合いかこれ。もともと偉い人だったんじゃないこの人。お。鬼ってはいきなり身分なんじゃないか。やばっくりするのは何である。ほっほっほ、忘れちまったわい。わしも年じゃのう。よしね。辛口コメント。チビ。虫けにされ、超人に叩き潰され、亡骸は闇から闇へ。何度も見てきた光景だ。その現実を置き去りに弱いて死ぬことを悔んでいた。君たちを見るまでは。よし。この鍵で希望は前に進むんだ。しかしと向かおう。はは極秘だからな。こいつらに喋るとね、喋っちゃうからね。はいはいはい、多分あそこだよね。さて、なんか秘策があるようであるが、ね、頭空っぽのやつには話せないぞ。おっと、はい、ここに来て、車じゃない？なるほど。言われてみれば車、初めて見たかも。車ってなんだ？ガソリン。ガソリンないんじゃないかな、ここ。そうか。飛行できるからね。やっぱそこだよね。よーし、じゃあこの監視塔に行くかい。ちょっと待った。そう、これ5人なんだよ、これ。5人になるのよね。で、大体さ、雑魚敵ってアンジュはさ、火力がないからさ、ベンチなのかなって思うんだけど、かといって雑魚的でもね、結構ダメージ食らう時もあったりする。銃で戦うのになぜかミスリルソードを持っている。なんかさ、初期装備優秀だよな、普通に。ダイアナの私服と。あれこれ、こんなのあったっけ？攻撃力 10% って書いてあるけど。うん、110。攻撃力 10%？ は？神やん。神やん。どうも、アタッカー。攻撃力204のカリンカが出来上がりました。で、ダイアナのレベルがちょっと低いんで、全然レベル上がんねえよ。1しか上がんねえ。しかももったいなくて、武器使えないし。はい。こっから、隠し道を通りつつ、というわけですな。何も見えへん。何も見えへん。どこにいんのこれ。このさ、スニーキングってどこで使うんだろうな。テクニカルすぎんだよな、このスニーキング。ヘイト低下って、ヘイト低下させる場面ある？これもったいない。来た。痛い。
これを割っていく。エレ石。もう上来ちゃったんだけど、これいいのか、もう。もう進んじゃったぞ。なんでもうバレてんだ。毒を大量に侵入してしまったようだ。これは大変だな。お、これが仕掛け。地下植物に地面を凍らせた。監視塔の中と外が地下でつながっている。過激派が出現した。ほうほう、なるほど。もともとそこから侵入する予定だったけど、ジジイの影のおかげでショートカット。過激派ってただの奴隷じゃないの？来賓用客室？便利だねよ、精霊ちゃんね。相手は二人しかいないんだな、今。それも、やーやーい。あ、過激派。過激派学生。これなぜかバックアタックになった。強い。あえて下に行くと。危なさそう。うわ、ミミックだ。ミミック育成してんのかと。パチンコ屋で積もっと。シンク強し。勝て。強え。強すぎ。使っちゃい。地下のかけ使っちゃい。もう一個ある使っちゃい。めちゃくちゃ回復アイテムだ。こっちはこれ何すんの？あ、過激派帝国兵。こちらは俺たちの戦わないんだ。どうぞ。え？マキシマス最高の魔法使いたち。なるほど。反旗を翻そうとやつしてるやつもいるってわけですね。内部に。これコンボイントしない。ちょ、これさ、弾って手に入んのかな。弾もったいなくて使えねえぞ。あ、使えなくて使えねえ。重々技が。
けどさ、メインチャンネルでさ、何回かさ、デモンズルースのさ、実況動画を上げたわけだけど、でさ、チャンネル登録者数がさ、1万人超えてるわけじゃないですか。やっぱりそれでもね、見たくねえなって思う動画は誰も見ないんだね。いや、違う、なんていうか、みんなさ、フライデーナイトファッキンの動画を見てチャンネル登録してっから、レモンズルーツは見たいとは思わないからな。あんな方ねえのにって思ってそう。でっけえの見たけど大丈夫かな。使いたくなっちゃう。資格勉強をしてるんですけど、勉強働きながら勉強するってやらないですか。なんだ、まあ、クソみたいな資格あるよね、勉強って。それでも勉強して資格勉強を資格取得出してるだけ偉いよって言ったら、俺は投稿もしてるんだけどさ、やばい、死にしよう。これ、いける？あ、これがマキシマム、マキシマス特級砲術師なんだ。これ、いけんじゃないの、別に。ちょっと待って、あ、魔法射撃だ。3000。なんで今ウィークネスになった。弱点なんだ。攻撃力下げた。うわー、いやー、やばいやばいやばい、忘れてた。こういう時はアンジュだ。こういう時はアンジュ、忘れてた。マジックブレイク、敵単体の魔法3ターン下げる、そんなのあるんだ。いつの間に、生きられるか、きっす。きつーい。あれれ。一応魔法攻撃力下げてるけど、こんなくらいか。おい。やめてー。こっちの方がありがたいか。水の盾してるし、沈黙しねえかな。聞いた？え、聞いたんだか。え、こういうのって大体聞かないのに沈黙するんだ。誰？スリップしてくる。地面を刺激していく。やりました、やりましたよ。特級魔術師を倒しましたよ。よし、これでバチャが引けるぜ。で、上に行けると、こっちは、こっちも上に行ける。でも多分こっちの方が進む道だと思うから、一旦こっちに行くと、あれ、どっちで、あら、
ええやん。ええやん。なんかつけてる。ミスリル、おお、完全な15巻。じゃあじゃあ。いけいけ。ロケット弾、ロケット弾手に入ったの。僕は、おーおーおお、大砲が。10いいな。てかこれさ、今後のダンジョンでさ、宝箱で定期的に銃補充してくれん、弾補充してくれんのかなこれ。大変そうだな。お、あ、レッドブルだ。キンキンに冷えてやがる。え？どこかシャシャする？便利すぎ笑った。エナジードリンクを習得したって何？エナジードリンクを習得すな。サンタの、え、これは便利、これは便利だ。おお、エナジードリンクをカリンカに飲ませて使命の一撃めちゃくちゃ打たせられるぞ。特に相手が人間だったらめっちゃ強くない？それから来たんだっけ。ほら南、この手に直接戦いに行く言うてるけどさ、勝つ算段あんのかな。この手がめちゃくちゃ強かったらどうするよね。これは上に行っていいのか。あ、上には行けない。じゃあこっちではない。南言ってたな。これは、ここか。天井裏に強い。戦っていく。なんか弾が手に入ったけど、それを使わないんだよね。ロケット弾が手に入ったんだけど、それは使えないんだよね。ってことはこれなんか見逃してるんだろう。あんだけロケット弾に手に入って今使えないってことはなんか見逃してるんだよ。がさ、MP 消費の割に弱くない？おい、こんなんすな。いえ。
と比べて HP が低いからこういう風にスニーキングってスキルがあるってことなのかな。それともこれただレベルが低くて HP が低いように見えるだけ。リョウエジどういうキャラ、どういう方向性のキャラなのかわからない。このところで、まあ、マシンガンとかショットガンで火力も躍動できるけど、皇帝ぶっ倒せに行きますか。あった、そうだね。ああ、なるほど、天井裏から行くとそうですね。あ、賊捕らえることができ、捕らえられちゃった。うん、難しすぎるよね、この工程もね。コーフェの出を見てる。なるほど。あんたら無礼を。手前。これで20年は奴隷収容所から出られないんだ。中東兵ごときの不手際で、あらこ待って、うさんくさすぎる、めっちゃいい人じゃん。いや、いい人すぎるよなこいつな。聖人だ、天下の舞い降りた神の男するの。あー、なるほどね。なんかあくまでそういう神のようなその威厳を振る舞っているのか。だから皇帝こそが奴隷のルールを作った。それが奴隷作ったんだ。全部それもあれもあいつが原因か。ルークの生徒もか。こそこも皇帝に殲滅と宣言されている。本当の敵だ。普通の話し合ってみない、どうします。すごく変な感じがしますよね。リンカジスラ直感で怪しんでんのに、これは負けしすぎなんだよな。あ、うん。あらー、手なずけてるわ。天使の競争、なるほど。朝原将校か。みんなあの読むのが上手なんだな。そうだね。君は君の今のままでいてくれ。ああ、計算高いな。イディだから、魔族なんて肩書きがなければ、人を動く人を導く人物になれたでしょうに。ユニなら立場を作るしかない。せやね。なるほど。追い詰めるというわけですね。これ、絶対、なんか、あれだよな。スケープゴートというか、なんというか、身代わりというか、なんというか。お、あれは歴代の皇帝がかぶる多いという必死な、醸し出される、重々しいもあれはマリオくん。細かな傷跡を希少すぎるぞ。エストにとってもこの世に一つしかないものだ。ほう。ほうほう。ほーん。世には衛兵が二人いるだけって、警備が甘すぎるよなぁ。なるよな。
何者。いけんの。こうしてアラストマズとも分かり合えるはずだ。こっちから話し合いに持ちかけてくるんだ。あ、やっぱりそうですよね。じゃあ私から槍を行こうかな。魔族と奴隷の力を知れ。うえー、まずはですね、あ、そっか、ダイアナはまだ戦場裏にいると。これマジックブレイクしとくか。絶対魔法使ってくれよこれで。これね、カリンカね、多分使命の自撃バンバン使わせた方が強いと思う。あ、でも、あ、そっか、 TP 回復できないのか。いや、でも使命の一撃一発の方が強いの。そんな感じがする。よし、魔法力下げて。はっ、まだ一発食らわせただけ。弱すぎなかった。え、これただのいい人じゃん。これただのいい人なんじゃないの。この人ただの人間じゃん。弱っ。なんだこのジジイ、凡退だったの。あ、終わっちゃった。嘘でしょ。出て吹っ飛ばされた。これなんだ、これあれか、やられてから真の力を発揮するみたいな、死んだ後になんか何かしらがあるみたいな、そういう呪いがついてたのかな。あれ